こんにちは、隙間のリリーです。メレのためのハワイ語ミニ講座、今日は番外編として、メレで学ぶハワイ語講座、ズームでお届けしているレクチャーのご紹介をしたいと思います。まず、どんな教材を使ってレクチャーを進めているのか、見ていただきたいと思います。ここではコーレアルファを取り上げています。ステージの高揚感と響きアルファと副題をつけてみたんですけれども、コーレアルファというと、ジョシュ・タトフィーさんの代表曲の一つで、彼がステージに上がってダンサーのバックで演奏しているときに、ダンサーたちのフラのパフォーマンスに感動して圧倒されながら、僕の歌声が彼らに届きますようにと、そんな思いで作られた歌のようなんですけれども、ミニ講座ではメレの一部分だけを取り上げているんですが、メレで学ぶハワイ語講座の方では、メレのハワイ語全体をたどりながら、メレの世界観を味わうと、そんな内容でお届けしています。ハワイ語というと、文法難しいかな、ちょっと勉強してからでないと講座を受けるの無理なんじゃないかなと思う方もおられるかもしれないんですが、毎回ハワイ語の基本的なところからお話ししてますので、初めてハワイ語文法のことを勉強しますっていうような方こそ受けていただきたいかなと思うんですけれど、まずハワイ語の基本語順、基本的なところから始めて、例えばアルファの使い方、語順が重要なんですね。文章のどこにアルファがあるかでアルファの働きが変わってくると。そしてアルファ、名詞として使われる言葉ですが、漢詞が違うことでこのふうに意味が変わってくるんですよと。そういうここが分かるとメレの意が理解できるというところを毎回ピンポイントでお話ししています。そしてコーレアルファでは方向詞、微妙なニュアンスを伝えてくれる方向詞を少し詳しめに解説したいなと思っています。方向詞というと物理的な動き、空間的に捉えがちなんですが、空間だけではなくて時間的、心理的、そして眼差しの方向なんかもこの方向詞で表現される。なのでメレを理解するときにどういうストーリーになっているのかというところを読んでいくのにでも手がかりになるのがこの方向詞です。例文を挙げて解説したいなと思っています。そしてコーレアルファ、訳とどうしてこういう訳になっているのかというところを文法的にご説明しながら、で最後ですね、最後の歌詞、ケアロハエピリマワイ、ケアロハエピリマワナ、ここで終わってるんですが、この愛とアナの違いで意味が微妙に違うんですよというところを最後解説して、メレの余韻を味わう、ここまで解説したいなと思っています。こんな感じで進めているメレで学ぶハワイ語講座なんですが、今後どんなメレを取り上げる予定になっているか、あと日程ですね、そのあたりは隙間のレディーのハワイアンソングブックの方でご案内していますので、よかったらそちらの方チェックしていただけたら嬉しいです。メレのためのハワイ語ミニ講座番外編終わります。